皆さん、はじめまして、ドリオンと申します。今日はですね、日経平均マイナス73、もう本当にね、最後の最後に落ちましたね。3時が、5番終わりなんですけど、2時から3時にかけてのこの暴落、結局ね、先物上げてもザラバで落ちるのやだなって言い続けて、もう2日経って3日目、今も、先物とかですね、ユーロ先物、日経先物、ニューヨークダウ、先物マザーズ、上げてるんですけど、本来はね、素直に喜びたいんですけど、やっぱりこの情勢とね、今週の動きを見ちゃうと、喜べないなっていうのもあるんですけど、ユーロも今までこう、ユーロ円じゃなくて自分はユーロドルを見てるんですけど、落とされてた壁みたいなのがあるんですけど、そこを2つ超えてきたので、ある程度、そこを打った動きということと、一応ですね、日足でも昨日陽線が出ているので、短期的になる可能性ありますけど、まずは反発を始めてると、見ていいんじゃないでしょうか。ただ当たり前なんですけど、この後、例外的にね、ロシアが今やっている織り込んでいる範囲ならまだ、動きにそこまで影響ないかもしれないんですけど、想定外というかね、また首都に、攻撃がね、加速するとか、また核を使うとか、まだもう今でも十分頭おかしいんですけど、これ以上ね、過激な、動きになってくるとまた、下がってしまうかなというところで、今の段階はですね、日経先物プラス330で、マザーズもここ出てないんですけど、マザーズ先物も上げてます。で、今日のザラバのマザーズは、マイナス12ということで、下げだったんですが、早速ですね、個別銘柄見ていきたいと思います。で、アジア開発キャピタル、2つ言いたいことがありましてですね、1つは値動きとして、ザラバでもPTS 動いていて、でそちらでいくともう 5.7 までつけてるんですよね。なのでもう久々に5円台とか言ってですね、5.9 とかだったんですけど、今日に関してはもう 5.7 まで、落ちてます。で、終わりのね、板も6円売りということと、今現在の PTS も 5.8 回 5.9 売りということで、地合いがね、これだけ、先も伸びてるんですけど、なかなか6円台も戻れないという、厳しい状態ですね、が続いてます。で、もう一つがですね、アジア開発から、IR 出ているので、ちょっとですね、見ていきたいと思います。で、別にいい IR だけをね、紹介してるわけじゃなくて、アジア開発の IR を毎回紹介しているので、せっかくの紹介なんですけど、全然いい内容じゃないんですけど、特別損失の計上に関するお知らせということで、ある程度織り込んではいると思いますが、2022年2月15日付の、訴訟提起に関するお知らせでお知らせした通り、当社子会社である株式会社トレードセブンと連名で、アミヤ氏、以前の会社の代表とかですね、らに対して、損害訴訟を提起したと。で、本件訴訟に伴う弁護士費用として1200万ですよね、これ。を特別損失として計上するということで、最近はちょっとこう、マイナスのね、お金の話が多いかなって感じですよね。東京機械も、売り値、売り値というか、読売新聞とかね、売った価格でやっぱマイナスになってるとか、ちょっとやっぱマイナスのニュースが多いなというところで、特別、指定銘柄の解除とかね、
まあ、新しいプラスな、まあ、投資というかビジネスの IR を待つしかないかなと思います。本当にね、アジア開発保有しているとかね、今日本株保有している人からすれば、まあ、今出てる損失はね、前社長のアミヤ氏の、まあ、過去の、行動とね、今現在、ロシアのプーチンさんが、暴れているということで、まあ、この2人の、ね、影響がね、ものすごいでかいと思います。で経済政策をねやって、結局ロシアの何にもこう悪くない一般の方たちに被害というかね、不便があるのもちょっとやっぱかわいそうだなと思うんですよね。結局ね、こうやって悪いことした張本人に、まあ無理だと思いますけど、まあ、こう市場にね与えたこうマイナスな部分は全部負ってほしいなっていうぐらいのことありますよね。まあ、結局は悪いことやったもん勝ちみたいなことなんですよね。そんなの払えるわけないじゃんって言えば、まあ確かにそうなんですけど、いやもう払えない額なら何してもいいんかなっていう感じになっちゃうんですよね。で、まあこれをね、言い始めるとキリがないんで、もうちょっと次の銘柄見ていきたいんですが、はい。で、グローバルウェイもですね、まあ、IR ちょくちょく出てたんですが、まあ、紹介するのは久々なんですが、まあ、タイムコイン、分配先から買い取り及びそれに伴う営業外費用の計上に関するお知らせということで、まあ、お知らせ出てるんですが、まあ、こちらの IR とかですね、また、別のちょくちょく紹介してた銘柄の IR とかは、まとめて次の動画で自動音声で紹介しようかなという、まあ、予定です。この後他のまあ会社とかね、銘柄ニュースがなければそうしようかなと思ってます。で、今現在はグローバルウェイ、今見た段階では特に PTS、大きな反応はないです。で、こちらもですね、まあ、簡単な紹介になってしまうんですが、まあ、アジアゲートですね。アジアゲートの方も譲渡ですね、78円、75円、72円で市場売却、の、お知らせ、IR が出てます。で、昨日ですね、まあ、やっぱエネルギー関係と、まあ、海運セクターがやっぱり資金が集まってる。で、地合いさえ落ち着いてくれれば、まあ、JAL とかですね、かなり安い水準まで落ちているので、買いに入りたいと。いうことを言ったんですが、まあ今日はですね、そのアルミとかね、エネルギー関係、まあまた下げたっていうよりもある程度利益確定もあると思うんですけど、売りが出ていてですね、まあ逆に、昨日落ちた、まあ、HIS とかね、まあ、旅行関係とか、まあ、JAL とかですね、まあ、航空関係が今日は結構伸びたかなという感じがします。でこちらもですね、まあ、5番日経の下げで、まあ、ある程度こう売られてしまったんですが、まあ、高値でいくと1925なんで、まあ、プラス80ぐらいは上げていて、で終値でもプラス 2% ということで、まあ、チャート的にね、このまま5800で、固めてくれれば、買いで入って、まあ、まず目先の目標、まあ、2200で売れればなぐらいで、入りたいなと思います。まあ明日もね、この先物のままですね、地合いが良ければ、まあ1800付近ですよね、1800から1900で入った人からすれば、まあ2200前後で利益確定できればなというところかなと思います。はい。最後なんですが、まあトレンドでね、まあ、ビジネスカテゴリーの中で、マクドナルド本日発売、厚切りスパイシーベーコンテリタマ食べてみたということで、まあ、マックのですね、まあ、新商品が、まあ、トレンド上位に入ってたので、まあ、なかなかね、こういう機会ないと、マックの株価を最近見てないなと思ったので、最後ですね、マクドナルド株価を見て、終わりにしたいと思います。ここは、1% 下げのマイナス50で、4880と。いうことだったんですが、でチャートを見ても、まあ、5400から、まあ、ずるずると、下げて
まあ、ここ一回、まあ、5300から落ちた時にね、ちょっと窓が開いて、ここにも窓が開いてるということで、まあ、今のところ、まあ、これだけ地合い悪いんですけど、一応4900でね、まあ、かなり固めてるというかね、底堅く粘ってるんですが、もうちょっと長いスパンで見ても、まあ、4900から、まあ、5400、5300ですよね。とりあえずやっぱ5300のこのラインかなり強いですね。相当な、壁というかね。まあ、逆に言えば4900も結構硬いと。だから4900から5300のレンジ、まあ、ボックスで、まあ、上、下どちらにブレるかというところだと思います。3年スパンで見てもですね、まあ、結構この5000とかね、4900割ったところから、まあ、5300、5500のライン。で、まあ、かなり落ちた時でも4500。3年間のね、一番高値で6250ということで、まあ、よっぽどのね、ニュースというかね、ない限り、まあ、安定というか、まあ、そこまでね、暴落、爆上げするような銘柄でもないと思うんですが、まあ、アメリカのね、方のね、マクドナルドだと、まあ、ロシアから撤退とかのね、ニュースも出てましたけど、まあ、指揮法の方を見ていくとですね、IT 投資や、マーケ関連費増あっても、営業増益ということで、まあ、結構幅広く展開してるんですね。IT に投資してるんですね、マクドナルドね。まあ、売上見てもね、まあ、ある程度底堅いし、伸びてます。はい。ということで、まあ、今回は、アジア開発、5.7 円をつけてしまったということと、まあ、久々にですね、マクドナルドのチャートを見たと、いうこと。で、もう一つはですね、まあ、アジアゲートだったりとか、グローバルウェイの、まあ、IR などはですね、まあ、次の動画で、また、自動音声でですね、紹介できればなと思います。で、まあ、あとはですね、今日、まあ、HIS とか、まあ、JAL など、まあ、航空株、まあ、旅行関係ですよね。まあ、資金がちょっと戻ったということと、今現在は、まあ、先物調子いいので、まあ、最近はね、これでも結局翌日は下げてるんですが、まあ、なんとか明日ぐらいはね、上げてほしいなと、期待したいと思います。今回は以上になります。よかったらチャンネル登録していただいて、また別の動画もチェックしていってください。ありがとうございました。